それじゃカウント始めんぞ。5秒前、4、3、2、1、ゴー。はい、高橋圭介の 8200K 個別分散式 3VF は伊達じゃねえ。勝負になんねえ。 2000K のフル加速なんてまるで止まってるようにしか見えねえよ。ストレートでちぎるのは不運だが、これは1対1のバトルだから遠慮はしねえぜ。こちらレフ神社。ゲーゼ 2000K のライン、あんなスピードでここを曲がるやつは今まで見たことねえ。待って、やつの車が近づいている。ケイスケの 8200 があそこまで追い回されることなんて今までなかったぜ。こちら豊中駅、えらいことになってるぜ。ケイスケが完全に追いつかれちまってる。信じらんねえ。追いつかれた。何が起こってるんだ。気が変になりそうだ。突っ込みと曲線速度で差を縮めても立ち上がると伸びが違う。ちょっとでも直線が長いドバッと下がったら。話しても話しても食いついてきやがる。前傾の死神に取り憑かれた気分だぜ。直線では俺の方が速いんだ。それなのに食いつかれるってことはコーナーワークで負けてるってことかよ。死んでも認めたくないぜ。パワーの劣る車にコーナーで追い込まれるなんて8年にとって最大の屈辱だぜ。どうしたんだ。今日に限って8200がやけにのろく感じる。そっ、誰が反対息下がってんじゃねえのか。前より隙がなくなってる。ずいぶん上手くなったな、このドライバー。抜かねえと勝ったとは認めてくれねえだろうしな、あのクソ親父。しょうがねえ、あれやるか。仕掛けるポイントは中津から梅田の右カーブ。S 字と行き止まりの梅田駅、仕掛けられるわけがねえ。
ないで突っ込む気か。何考えてやがんだあいつ。2000系がとんでもねえオーバースピードで突っ込んでいく。ブレーキがいかれたか。あと5分で2時。それじゃカウント始めるぞ。5秒前、4321ゴー。金曜日の7000系が飛び出してったぞ。で、あんな渡り線あったか。若橋良介の7001マルーンスターだ。なんてこった、三つどもえのスーパーバトルになっちまうのか。いきなり関西最速決定戦になっちまうのかよ。アーバの運転手ちゃんとノッチ入れてないな。俺を待ってんの。ストレートでちぎったらもったいねえだろうが、俺はバトルがしたいんだよ。本当のスタートはコーナーに入ってからだぜ。中里のやつノッチ緩めて2000を待ってやってるぜ。その余裕が後半命取りにならなきゃいけない。なんだあれ。ふざけやがって。あんなオーバーアクションな狩り走りでこの俺についてこれるわけがねえぜ。繋がって突っ込んでくるぞ。と言っても平気してんじゃねえぜ。こうして近くで見ていると芸術的とすら言えるな。あの車惰性運転もほとんどして全開全ブレーキで文字通りの全力走行、あれがどんなにすごいことか分かるという。やつは2000を走行限界領域で自分の手足のようにコントロールできる。俺でもあそこまでは7センチをコントロールしきれない。完璧できるぜ。これだぜ、この感じ。全身の血が沸騰したようなこのハイテンション、これこそバトルだ。 RB26 全力出力で阪神ジェットカーだってゼロ加速でちぎれるぜ。伊達で特急料金取ってるわけじゃねえんだよ。線が近づいてる。バカな。線が全敗寸前のポンコツだなんて意識は完全に吹っ飛んだぜ。一級品の戦闘力を持ったらいい車じゃねえか。軽くひねろうなんて俺が甘かったよ。細身通り全力でぶっちぎってやるぜ。くっくっ、ノッチを戻した。来たな。車輪が空転を始めやがった。しかし来てや、手に負けるわけにはいかねえ。来たぞ、すごい勢いだ。うおー、アーバンに2000がぴったり食いついてるぜ。近鉄最速の中里が苦戦してる。食いついたところで抜けやしねえ。手の内は読めてる。インガーから前にさえ出さなきゃ伏線ドリフトは使えねえ。外からだと変じゃねえぞ。外から生かすかよ。さすがアーバン、立ち上がりは半端じゃねえな。また外から来た。ムカつくせ、クソったれ。行かさねえっつってんだろうが。集中出してな。目を離すな、ケスケ。偽善が抜きに行くぞ。オンザマッチなのに。しまった、さっきのフェイントだったか。けど勘違いするな、こっちはフル加速で楽に前に出られんだよ。それじゃカウント始めるぞ。5秒前、4321ゴー。
んか忘れちゃいねえか。2000の高速セッティングじゃまともに走れない。なんで軌道の真ん中にゴミ捨て場があるんだよ。京神線でここまで無茶苦茶だったか。ここは天下の往来平洋軌道なんだぜ。何が起こるか分かんねえよな。立ち入り禁止の柵の中、スラブ軌道とカテナリー河川で育ったお坊ちゃまにはちと難しかったか。ほらほら、さっきの元気はどこ行った。ビビってのっち入れられねえってか。カッパー、いや、行きべねえな。話にならねえぜ。だったら先に行くぜ、ポンコツ。あばよ。いくら平洋軌道だからって線路の真ん中にゴミ捨て場や更衣室があるわけゃねえだろうが。やろう、はめやがったな。この800系は構成者の最高峰だ。てめえみたいな数には絶対負けねえかな。急カーブじゃ小型車体と小型車輪が物を言うぜ。地下鉄、登山、栄養機能を直通運転する車は日本中探してもこの800系以外にない。安全確保って大義名分を用意してやったんだ。駅弁を開けてとっとと止まれよ。池田に来たの。カウントいくぞ。5秒前、4、3、2、1、GO。おぉ、2000が頭取ってるぜ。意外だ。あれはいつもの兄貴のやり方だ。ここ一番のバトルはわざと前半先行させて後ろからぶち抜く。
今までどんな相手でもそうやって勝ってきた。いつものやり方なんだ。お、生きてたのか。俺は別にお前のアーバン見てここに止めたわけじゃねえからな。来る前からここしかねえって決めてたんだ。お前どっか行けよ。プーンだ。やだね。俺だってここしかねえって決めてたんだ。三国からこっちは割と線形がいいからな。淀川橋梁のストレートで速度が乗り切ってからブレーキングが怪獣になる。あの二人が勝負を仕掛けるポイントはここしかない。素人はもっといかにもってポイントでギャラに従うとな。そうそう、三国 R100 とかな、あんなとこじゃ勝負は決まんねえよ。お前もそう読んだから、さすがと言っておくか。それにしても他に誰もいねえってのが気に食わねえ。知らねえやつが見たらまるで仲がいいみたいに思われちまうもんな。け、迷惑だ。ダメだ、離れない。ぴったりついてくる。まだあれが残ってた。ここなりゃ何でもやってやる。アクセルドリフトも通じない。絶体絶命。スピードだぜ。ミスったな。わかるもんか。原則のレスポンスが急に悪くなったぜ。足に来たか。バトルの前半に2000の走りをコピーするためにかなり無理をしたからな。想像以上に車輪に負担をかけていたんだ。まさか回線優先ブレーキで泣き入れてくるとはな。大誤算だぜ。なんてことだ。いくら俺でもこんな状態じゃペースを上げられない。奴は問題なしか。同じペースで走ってきてなぜ俺だけが。なぜだ。はっきりとは分からないが、何かあるんだ。宝塚戦で奴にできて俺にできない何かが。方が早い。どうすれば届く。どうすれば勝てる。この手があった。よっしゃー、いけー。きたきたきた。2000か7001か。神戸線を使ってドリフトかよ。その手があったか。